本日もミラクルモッチーの動画をご視聴いただき、ありがとうございます。案内人の望月かりんです。多言語音声機能の調整に伴い、今回からオリジナル音声を日本語でお届けします。多言語音声に関する視聴者の皆様へのお知らせは動画の最後、および概要欄をご覧ください。前回、因果応報を消す音調の法則について語りましたが、実はカルマではない心理的な原因が、因果応報のような現象を引き起こすことについて、今回、説明したいと思います。単に原因やメカニズムを説明するだけじゃなく、対処法も説明しますので、いじめや嫌がらせなどの人間関係でお悩みの方は、ぜひ最後までご覧ください。潜在的な怒りの背後に潜むトラウマ。私たちが日常の中で、特定の出来事や周囲の人に対して、なぜこんな理不尽なことをするのか、どうしても許せない、といった激しい怒りや強い恐怖、あるいは言い知れぬ不安を感じるとき、その感情のボリュームは、実は目の前の出来事だけで作られているわけではありません。心理学において、現在の出来事に対して過剰に湧き上がる強い感情の源泉には、過去に抑圧された未解決のトラウマが潜んでいると考えられています。トラウマというと、何か大きな事件や事故を想像するかもしれませんが、本質的なトラウマとは、当時の自分にとって逃げ場のない圧倒的な恐怖や理不尽な攻撃に対して、何も抵抗できなかったという無力感の記憶のことです。例えば、幼少期に家庭環境や身近な人間関係において、日常的に理不尽な支配や攻撃にさらされていたとします。当時の幼い私たちは、自分の力でその場所から逃げ出すことも、相手に怒りをぶつけて抵抗することもできませんでした。人間は、あまりにも強すぎる恐怖や怒りに直面したとき、心が壊れてしまわないように、その感情を一時的に凍りつかせて、心の奥底、つまり潜在意識の中に閉じ込めるという防衛本能を持っています。つまり、本当は心臓がドキドキして、怒りで震えていたはずなのに、生き延びるためにその感情を無理やり麻痺させていたのです。この凍りついた感情は消えてなくなるわけではありません。マグマのように潜在意識の奥底で眠り続け、大人になった今でも、あなたの中に潜在的な怒りや恐怖として蓄積されています。そして、現在の人間関係や環境の中で、かつての痛みを刺激されるような出来事が起きると、その眠っていた心の傷の感覚が一気に呼び起こされ、目の前の現実に対する激しい怒りや恐怖、そして大爆発を起こしてしまうのです。今のあなたの苦しみは、過去のあなたが必死に耐え忍んだ痛みのサインでもあるのです。自己肯定感の低さは自己否定。このトラウマが私たちのセルフイメージに、どのような影響を与えるのか、自己肯定感の低さは自己否定。というテーマで深く見ていきましょう。過去に逃げ場のない不条理な環境に長く身を置いていた人は、無意識のうちに自分には価値がないのではないか、自分は粗末に扱われても仕方がない存在なのではないかという、強い自己否定の思い込みを抱えやすくなります。これが、いわゆる自己肯定感の低下と呼ばれるものの正体です。さらに自己否定が過剰に働いて、被害妄想や対人恐怖症に発展することも、心理学的には知られています。この自己否定は、私たちの現実を形作る上で、非常に厄介なフィルターとして働いてしまいます。波動の法則や精神世界における鏡の法則では、人間関係は自らが放つ波動の映し鏡であると説かれています。偉大な先人たちの教えにもある通り、
同じ波動は互いに引き寄せ合います。もし、あなたの中に、私は常に理不尽に攻撃される存在だ。私は無力で、自分を守ることができない、という強い自己否定感があると、あなたの放つエネルギーの周波数は、無意識のうちに、被害者のチャンネルに合わさってしまいます。すると脳科学の視点から見ても、脳の確証バイアスという機能が働き、周囲の些細な出来事や偶然の音、他人の視線に対して、ほら、やっぱり自分は嫌がらせをされている、世界は自分を攻撃している、という証拠ばかりを無意識にかき集めてしまうようになります。これは脳科学や認知行動療法の分野で、認知の歪みと呼ばれています。さらに深刻なのは、あなたが強い自己否定や、自分はかわいそうだ、という被害者意識を抱いていると、周囲にいる歪んだ支配欲を持つ人や攻撃的な人物が、その隙を本能的に察知しやすくなるということです。あなたの内側の自己否定が、外側の世界に対して、私を粗末に扱ってもいいですよ、という無意識のシグナルである隙を与えてしまい、結果としてさらなる加害者を引き寄せる、という悲しい循環を生み出してしまうのです。好転反応と揺り戻し、では、あなたがこうした自己否定に気づき、私はもう、自分を無力な被害者のままにはしてはいけない。責任を持って自分を守り、大切にするんだと深く決意したとき、一体何が起きるでしょうか。ここで多くの人が直面するのが、好転反応と揺り戻し、という現象です。自分を大切にすると決めた直後、なぜか状況がさらに悪化したり、強烈なイライラやドキドキ、激しい体調不良や不眠に襲われたりすることがあります。せっかく前を向こうとしたのに、なぜこんなに嫌なことが激化するのだろうと、挫折しそうになるかもしれません。しかし、これこそが、あなたの心と体の中で、リアルタイムに起きている、意識と波動の変容のサイン、なのです。神経生物学や心理学の観点から見ると、トラウマを克服するために、悪い思考の悪癖を構成する神経ネットワークが解体し、新たな神経ネットワークの構築が始まった状態と言えます。これまで、生き延びるために心の奥底に麻痺させて閉じ込めていた、あの時出せなかった怒りや恐怖のエネルギーが、あなたが、もう自分を守る、と決めて安心したことによって、堰を切ったように一気に表面に放出され始めているのです。そのため、脳の危険察知センサー、扁桃体が過剰に興奮し、周囲の環境に対して非常に敏感になる、過覚醒の状態を作り出します。普段なら気にならない音が大きく聞こえたり、周囲の気配に怯えてしまったりするのは、脳が古い感情を放出しているプロセスなのです。また、スピリチュアルな観点では、これを揺り戻し、神様のお試し、とも呼びます。あなたの波動がガラリと切り替わろうとする直前、潜在意識は本当にそっちの世界に行くの？慣れ親しんだ、たとえ苦しくても予測可能な、元の被害者の世界の方が安全じゃないと、あなたを元の状態に引き戻そうとして、現実の脅威をより大きく、身近なものとして体験させようとします。最も闇が深く、嵐が激しく感じられるこの時期こそ、あなたが古い世界を卒業するための最大の転換期なのです。トラウマが癒えたサイン、激しい嵐のような好転反応の先に、私たちはどのようにして救われていくのでしょうか。ここでは、トラウマが癒えたサインについて解説します。心が癒され、過去の呪縛から解放されたとき、あなたの心身には明確な変化が訪れます。そのサインは、主に以下の3つの形として現れます。第一のサインは、感情のニュートラル化です。
これまであなたを激しく揺さぶっていた過去の記憶や、現在の不条理な出来事に対して、不思議なほど平気になり、客観的な視点を持てるようになります。心臓のドキドキや怒りで頭が真っ白になるような過剰な神経の反応、下覚醒が静まり、ああ、また何かが起きているなと淡々と眺められるようになります。第2のサインは、自分を責める声、自己否定の消失です。自分が悪いのではないかという内側の雑音が消え、私は何があっても自分自身の味方であり、自分を絶対的な安心感で満たす存在だという揺るぎない自己信頼感が内側に育ちます。自分の中に外側のどんな嵐からも影響を受けない神聖な聖域が完成する状態です。第3のサインは現象の自然消滅です。あなたが内側の光を満たし、自己否定をやめると、あなたの放つ波動の周波数が完全に変わります。大本教の開祖である出口鬼三郎の教えが説くように、重く暗い波動を持つ存在や、あなたを悩ませていた嫌がらせの現象は、あなたとエネルギー的に交わることができなくなります。相手が自然とどこかへ去っていくか、あなた自身がより高い素晴らしい世界線へと自然にシフトし、気づけば嫌な人が自分の現実から自然に消えていたという奇跡的な結末を迎えることになるのです。心理学の世界でも、自分が被害者の役割を完全に降りて強い境界線を引くと、加害者は攻撃する手応え、支配感を失い、自然とあなたへの関心を失って去っていくと言われています。脅迫的反復とは、ここで私たちがなぜそもそもこのような過酷な人間関係のドラマを人生のステージに用意してしまうのか、その心理学的メカニズムの核心に迫りましょう。それがこの項目のテーマ、脅迫的反復です。脅迫的反復とは、精神分析の創始者であるジークムント・フロイトが提唱した人間の深層心理における最も強力なプログラムの一つです。私たちは過去に未解決の強い心の傷、トラウマを残していると、無意識のうちにそれと驚くほど酷似した過酷な状況や自分を不当に扱う人物、理不尽な環境を自らの人生の中に何度も何度も繰り返し再現してしまうという強い心理的傾向を持っています。普通に考えれば、私たちは苦しいことや嫌なことからは全力で避けたいはずですよね。痛い思いをした場所には二度と近づきたくないのが本音です。それなのに、なぜ私たちの潜在意識はわざわざ過去のトラウマを呼び起こすような逃げ場のない不条理な環境を再び目の前に用意してしまうのでしょうか。それは偶然のいたずらでも、あなたの運命が呪われているからでもありません。あなたの潜在意識がある切実な目的を持って、あなたのためにその配役とステージを裏でプロデュースしているからなのです。では、潜在意識は一体どのような目的を持って、この不条理なループを発動させているのでしょうか。次項で、その驚くべきメカニズムを解き明かします。潜在意識のリベンジのメカニズム。この項目では、脅迫的反復を引き起こす潜在意識のリベンジのメカニズムについて詳しく解説します。潜在意識があなたにわざわざ過去と同じような理不尽に攻撃される環境や被害者のポジションを再現させる本当の目的について詳しく解説します。心理学ではこれを未完了の課題を終わらせたい欲求と呼び、過去に奪われた安心感や強さを今度こそ自分の手で取り戻そうとするけなげな防衛反応なのです。しかしここでさらに深い精神世界、
あるいは催眠療法家であるドロレス・キャノンが提唱した量子ヒーリングの視点へと踏み込んでみると、非常に興味深いもう一つの真実が見えてきます。実は私たちが今世の幼少期に体験した過酷な環境やトラウマというステージそのものが、実は前世から持ち越された未完了の課題を今度こそ大人の力でクリアして魂を輝かせるために、生まれる前に自らセットしてきた大いなるリベンジマッチの舞台かもしれないということです。心理学が紐解く心の仕組みとスピリチュアルが明かす魂の計画。そのどちらの視点から見ても、あなたが今理不尽なループに直面しているのは、あなたが悪いからでも運命に見放されたからでもありません。しかし、ここに人生の非常に大きな罠があります。このリベンジマッチは無意識に行われるため、多くの人は目の前に現れた敵に対して、なぜあんなことをするのか、と相手の意図を分析しようとしたり、正面から戦って正しさを証明しようとしたりしてしまいます。しかし、相手と戦おうとエネルギーを注げば注ぐほど、あなたの意識のピントは完全に、加害者と被害者という古いドラマにロックされてしまいます。意識のピントがそこに合っている限り、あなたの波動は相手の重く暗い周波数と完全に同調し、結果として過去と同じように深く傷つく、再トラウマ化のループに陥ってしまうのです。潜在意識はあなたを救おうとして戦場を用意しましたが、同じ土俵で戦うことは、現象をさらに激化させるというパラドックスを生み出してしまうのです。ループから抜け出すための境界線。それでは、この不毛な脅迫的反復のループを完全に断ち切り、現実の嫌がらせや不条理な状況を消滅させるためには、私たちは一体どうすればよいのでしょうか。本校では、ループから抜け出すための最も重要な知恵、境界線、バウンダリーについてお伝えします。この不毛な戦いを終わらせる究極のルール、それは過去のリベンジのために、今、目の前の敵と戦う必要は一切ないと、深く魂に刻むことです。潜在意識はあなたに、今度こそ勝って解決しようと戦いをせかしますが、本当の解決は、その土俵、人間関係や環境から、物理的、精神的に完全に降りることです。呪いや恨みで相手を攻撃しても、その負のエネルギーはブーメランのように自分に返ってきてしまいます。相手を変えようとするのを一切やめ、自分自身の周りに強固な境界線を徹底的に築いてください。具体的には、次の3つの境界線を実践します。1、思考の境界線、意識の完全シャットアウト、相手が誰であるか、なぜそんな嫌がらせをするのか、という、相手に関する分析や思考を完全に停止してください。あなたが相手のことを考えている時間は、あなたの貴重な生命エネルギーを相手に差し出している時間です。音や気配が気になるときは、ノイズキャンセリングヘッドホンやイヤマフなどの物理的ツールを徹底的に活用し、脳に安全な遮音空間をプレゼントしてください。相手を完全に意識の圏外に置くことです。2、物理的な境界線、安全地帯の確保。もし、現在の環境が物理的なストレスにさらされているなら、好転反応だからと我慢して耐え忍んではいけません。かつての子供の頃のあなた、インナーチャイルドは逃げられませんでしたが、現在の大人のあなたは、自分の意思でどこへでも移動できる自由を持っています。身に危険を感じるほどの脅威があるのなら、証拠を保全し、警察に相談する、一時的にホテルに泊まる、静かな別の場所に身を置くなどして、脳の危険センサーに、ほら、あそこから離れたら、こんなに安全で静かだよ、という本物の安心感を体験させてあげてください。
物理的に距離を置くことは、潜在意識に対して、私はもう、自分に被害者の役を演じさせるのを絶対に許さない、という強力な勝利のサインになります。3、精神的な境界線、平常心の維持と聖域の確立。境界線を引くことは、物理的なことに限りません。相手の嫌がらせに反応しない、同じ次元で同じ土俵で争わない。相手の嫌がらせに反応し、言い返したりすることは、スピリチュアル的には、相手の低い波動に共鳴することを意味します。過去動画のカルマ解消時に起きる現象でも述べましたが、相手の言動に惑わされずに、常に平静を保つことが最強であるのです。心に平常心を持つことは、精神的な境界線を引くのと同じです。そうして自分自身をいたわり、インナーチャイルドの最強の守護者として、自分の中に神聖な聖域を築いてあげてください。また、自分のトラウマ体験を他人に話さないことも、聖域を確立する上で非常に重要なことです。その瞬間に、あなたの新しい人生の世界線が力強く動き始めます。あなたの人生が、真のしじまと安心、そして祝福に満ちたものになることを、心から応援しています。困難な状況の中に探し求めていた答えを見つける。ミラクルモッチーの実体験では、周りに意地悪で嫌がらせをする人たちが、大人になった今でも現れ続けました。でも、その嫌な体験を通して、自分の幼少期の嫌な体験がトラウマになっていて、現在でもその心の傷が癒えていなかったことに気づいたのです。心の傷が癒えていなくて、いつまで経っても気づいてくれずに忘れ去られることに、インナーチャイルドが悲鳴を上げて、救いを求めていたことに気づきました。そして、意地悪で嫌がらせをする人たちは、このインナーチャイルドの悲鳴に気づかせるために、大人になっても現れたのだと気づきました。この意地悪な人たちは、まさに火付神事の御用の悪であることに気づきました。そうであれば、嫌がらせをする人たちを自分の心の中から完全に手放すという意味で許すことができると思いました。もちろん、相手の理不尽な行為を受け入れたり、我慢したりするわけではありません。現実には毅然と境界線を引きながらも、心の中では、私の心の傷に気づかせてくれてありがとう。でももうあなたたちは私の人生に必要ありませんと、相手を自分の世界から完全に卒業させる、手放すことができたのです。これがミラクルモッチーが探し求めていた答えだったのです。あと、これまでの動画は BGM の設定がハリウッド映画仕様になってました。かりんは映画が大好きなので、ご視聴の皆様、うるさくて大変申し訳ございませんでした。望月かりんからの重要なお知らせ。ここで、いつも応援してくださる皆様へ、望月かりんから大切なお知らせがあります。当チャンネルでは、これまで世界の多くの皆様へメッセージを届けるため、試験的に英語ナレーションをベースとし、日本語は AI による自動翻訳音声でお届けしてきました。しかし、現在の AI 翻訳ではどうしても細かな語訳が多く、私たちが本当に伝えたい深い知恵やメッセージのニュアンスを正確にお届けすることが難しいという課題がありました。そこで YouTube のマルチオーディオ機能が完全にアップデートされるまでの暫定的な措置として、今回からオリジナル音声を日本語に戻し、かりんの生の言葉で心を込めてお届けすることにいたしました。将来、多言語機能がアップデートされた後も、日本語音声に関しては AI 任せにせず、私たちが手動で丁寧に作成した確かな音声をお届けしていく予定です。海外の視聴者の皆様にも、今後はより洗練された形でお届けしていきますので、
楽しみにお待ちくださいね。ただし例外を設けておりまして、日本人に特に利害がある内容以外は、オリジナル音声は英語で、多言語対応した複数の外国語のナレーションで、情報をここ横浜から全世界に発信する予定です。オートダビング版の動画は、日本語音声をご利用ください。そしてもう一つ、嬉しいお知らせがあります。今後、皆様と一緒に楽しめる記念映画を公開できるように、新しいサブチャンネルを立ち上げました。映画の計画や、よりエンターテインメントに特化した楽しいコンテンツをお届けしていくサブチャンネル、エンタメレボリューションズも始動しますので、ぜひチャンネル登録をして、これからの新しい展開を一緒に応援していただけると嬉しいです。あなたの人生にさらなる光と祝福が降り注ぎますように。それでは、また次の動画、そしてサブチャンネルでお会いしましょう。最後までご覧いただきましてありがとうございます。